敗退です。時間も夜8時過ぎかなになってます。今日はねちょっとねこちら K ハウスさん、夕暮れのモールからねもう歩いて5分ぐらいかな、こちらの方でねちょっと待ち合わせしてます。ゼリオはちょっと先に入ってます。ですね、テイクアウトもやってるのかな、結構いろいろおつまみがあります。あ、何気になる軟骨ソーキカレーって、ね、お邪魔してみましょう。こんばんはです、お邪魔します。すごいいい雰囲気です。カウンターとお座敷と、あの福ガラス知らんけど、こんばんはです。福ガラス工房、こちらにもカウンターと、待ち合わせ。遅いやんか。お待たせしました。あ、うんうん、でもほら乾杯に間に合った。あ、まあまあ乾杯には間に合うとるかもか、はい。はい。よろしくお願いします。はい、あのいい雰囲気の中にデリオが来てます。はい、結果。はい。で今日のゲストは、はい、タクヤ君ですね。タクヤ君、タクです。一緒にお付き合いよろしくお願いします。お願いします。一応ね、飲み物は、俺はなんだっけ、ハイボール。ハイボール。で、たっくんはあのあれ、古酒のほら、飲み比べみたいなやつ。飲み比べ？三酒。古酒の。お、な、そうそうそう、これ。え、古酒飲み比べセット。おお。なんか面白い。基本ここはあデザートとかもあるよ。だけどいっぱい食べるもんか、うん、食べ物メニュー、うん、美味しいと思う、いいと思います。泡盛空酢飲み比べセット、八重仙玉のつゆオムト、はい、八重仙グリーンボトルに玉のつゆ43度でオムト、オムトこれ何度だろう、これも4、オムトも4、あ、みんな43度シリーズ、そうですね。おーおー、あ、すごい、なんかまた、ね、この琉球ガラスがいいね、かわいいですね、かわいい。ちょっと飲む人は似合わんけど。かわいいね。タック笑ってると似合う似合う。はい、じゃあ早速味を試してみてもらいましょう。はい。お疲れ様です。お疲れ様でーす。カリーでーす。カリー。うまいやろこれ。グリーンね、どう？うちもあるけど美味しいよね。一応43度。そう。グリーンも43度よね。そう。まあ、そうそう43。角度的にこんな感じ？いろんな角度？43度。43度。わかりづらいことはやめなさい。うん、おつまみ頼みました。何を頼んだの？あのポーク、ポーク卵。ポーク卵頼んでない。あのね、アイガモスモークと、もうタコのもうポーク卵に始まり、ポーク卵で終わる人や。
だから体自体がポークと卵でできてるんで。いいね。ひどくないわ。え、じゃあ私ソーキカレー食べて。あんた本当にマジで食うからな。ソーキカレーできます？はい。なんかめちゃくちゃ美味しそうじゃない？うんうん、本当は昼食べたかったんだよね、昼のランチで。もうお昼のランチはもうずもう計画はない。お昼の時しょっちゅうここ通ってさ、昼行きたい行きたいってやったのね。で、来ようと思った時は閉まってたの。そうなんかね、ほら、ソーキカレーでしょ、ラフテードもある。あ、本当だ。で、タコライス。だから夜でも食事しながら来れるっていう。そう、ね、最後の締めに飲んで。締めにカレー。あんた締めにカレーでしょ。私は行けるけど。今一生懸命空室に。多分ね、帰りに買って帰ろうかなと思って、ね、でもいいの、このいろいろ飲みながらね。これ美味しいよな。これも全然今のとここっちが自分もこれ買ってるもん、部屋に買ってるもん。これ美味しい、うん、でもお通しもちょっとおしゃれ。ブロッコリーの生ハム見せたのに私より前に。そう一応ね、かぶせる。私もいただきます。カレーソースじゃない。カレーのソースがかかってる。ちょっとスパイシーな感じ。ちょっとこうパッとさ、ちょっとカレーですよ。ありがとうございます。それめっちゃ怒られる。めっちゃ怒られる。はい、はい、はい、これは、分かった。あのね、たくやくんがね、つくがらすって何やねんって言うから、食べるかっていうことで、一応つくがらす、つくがらす豆腐、島豆腐の上につくがらす。だいたいもう食べ方定番。苦手やろ。いや、そうか。いや、塩辛やつね。そう、塩辛。ほんで、この魚、うん、この小魚は何の魚でしょうっていうのが俺の今日の。え、なんだろう、わかんない、私も。違うよ。なんだって。英語は。英語はの稚魚。そうなの、英語は。そう。英語はの稚魚です。グルコンの稚魚じゃん。超英語は。でもよく見たら、あ、エヴァやなって思う形とか。知らなかった。はい、まあこれはまあ沖縄の珍味です。そう。で、一応タコンこれ食べるときは、はい、頭の方から食べた方がいい。時がさ、頭の方から口に入れた方が。そうなの。はい、そう。食べてもらいましょう。何回か食べたけどな。人生初じゃない。違う。食べてる。忘れとったんよな。保護者がないから分からんよ。今日は保護者がいないと記憶に辛いでもガリガリするんで、うん、どうですか、久しぶりのつくがら。うち好き嫌いあるからね。辛い。はい、これは何、レバーの何でしたっけ。レバーの甘辛煮。ほ、本当レバーだ。そうだ。レバーの甘辛煮って、あ、すごい牛肉だよってあかんんですよ。じゃあいただきますよ。はい、いただきます。すごいさっぱりしてる。うん、なんか洋酒飲んだり、ね、島だけ飲んだりしてこういうおつまみが出るって良くない。うん、すごいしっかり美味しい。いや、でもこれ食べてみてめっちゃなんか美味しい。うん、うん、いや、なんかすごいさっぱり。はい、
はい、こちらアイガモのスモーク、このこれがねシークワーサージュレって、おなんかおしゃれだね。お次も来ました、ヒレアチ、すごい上手なヒレアチだな。なこれもまあ沖縄の定番やね、ヒレアチ。どうぞどうぞ、お好み焼きのようにかつお節も振りかけられてる、うん、でもなんか美味しそうよ。玉ねぎ、玉ねぎ、上のこのネギかな、アーサーが入ってます。アーサーのヒレアチ、はい、見た目の色がなんか卵がしっかり多めに入ってる感じが。ペロッといけそう、ペロッといける。メニューがうんうん、和洋だね、そば、うん、からカレーから。じゃあ鶏肉のスタミナ焼き、あ違う、これもう何、いや香りが、香りがいい、はい、香りがいい、うん、それスタミナですもん。スタミナはやっぱりニンニクとかでしょ。スタミナつけてどうしようちゅうねんってやつ。すいません、今これ全部カットさせていただきますんで、すいません、はい。え、ほんと香りがいいからさ。香りいいね、うん、すごいあの何、すすむくんの、食欲すすむくんの匂い、うん、ね、いただきます。おいしい、おいしいよね、これはうまいわな、この香りはうまいよね、うん。ちょっと香ばしくてニンニクは、うんうん、で、これはお肉はね、柔らかい、これそそるくんですね、めちゃくちゃ柔らかい、はい、待ってました、あんたこれ食べれんの。待ってました、はい、軟骨カレーだからカレーは別腹ってやつさ。でも、おいしそう、めっちゃうまそうやな、ねえ、これあのライスの黄色は何、ウチンバターライスのウチンを使って、はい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 、ピラフみたいな。へえ、美味しそう。あのサフランライスのあのウチナーバージョンね。そうそう、これでなんかすごい美味しそうなんですけど、あこれなんか、あ、スコップ、スコップ、かわいい。そう、なんか、うまそう、ほんと優しいカレー、なんか見た感じはすっごいエスニックっぽい感じするけどね。そうね、アイセンスの冷蔵庫ってあるじゃないですか。甘口っていうわけでもないけど、辛口でもない。はい、これじゃ、はい、皆さんでいただきましょう。そう。後からちょっとスパイスが残るかなみたいな。そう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 。お肉はめちゃくちゃ柔らかいです。軟骨だもんな。たくん辛いのは平気。大丈夫。ああ、ある程度。めちゃくちゃ好きというわけではない。あいつらも好きやった。じゅうちゃんとか好きなの？好き好き。じゃあ一緒に食べやすいかも。でも本当にね、なんかもっとスパイシーな感じかなと思ったけど。見た感じすごい辛そうだもん。ね、すごい優しい感じ。うん、もっと私的には辛くてもいいかなって。
辛いっていうかなんかスパイス効いてもいいかなと思うぐらい。うん、ほら結局食べるじゃん。ねえ、人に食べれんの。だって俺カレー好きだもん。今日はですね、はい、あの青森デリー本舗から歩いて5分ぐらいの、はい、そうデリー本舗でずっとまっすぐ上に行って5分ぐらいの、あの K ハウスっていうあのバーなんだけど、こういろんなご飯が食べれるっていう、ね、メニューが結構豊富で、ね、うん、もうさっきあの何締めでカレー、締めカレー、締めカレー、もうぜひ多分ね知らない人も多いと思うからぜひ来てほしいですね。はい、うん、締め今はもう時短で12時まで1時まで1時閉店ぐらい1時閉店ぐらい、はい、なので、締めでちょっとなんか食べたいなと思うんだったらここおすすめです。そうそうそう、はい、だから最後に締めにお蕎麦もあるっていうことで、あ、そうよ、そばもあの軟骨ソーキそばもあります。ね、これいいでしょう。最後に締めがっつりいきます。はいはいはい、で今日も皆さんカッチーサビタン、美味しかったです。美味しかったです今日は有名なモールから歩いて本当に5分ぐらいのところにある、うん、Kハウスさんね、バーなんだけど、だけど泡盛カフェって書いてて、ね、泡盛、まあもちろんもうビールとかいろんなドリンク、うんうんうん、で嬉しいのは、うん、遅い時間からでもカレーが食べれる、カレーが食べれるカレーは外せません、外せません、はい、でね、あのソーキ、南国ソーキそばとかね、うんうん、他にもタコライスとかもいろいろあるんで、うん、もうお夕食がてらにも全然寄れるお店なので、うん、ぜひ寄ってほしいです。洋酒の数もねかなりあります、うん、ウイスキーからなんからすごくあって、うん、それで締めにカレーも食べれるし、やっぱりカレーでしょ、あの蕎麦も食べ軟骨ソーキそばも食べれるそうです。ということで、はい、おすすめのKハウスでした。 K ハウスでした、はい、今日のゲストはタック、ありがとうございました。ありがとうございました。アイシェア。